びっくり感でーす。この絵はちょっとすごいですね。こうやって普通にこうやってこうするんですかね。そうそうそう、開けてみて。目に見えない心の傷も償ってもらうことができる。はい、どうもトカゲのおっさんです。今日はですね、玩具を紹介したいと思います。紹介する玩具はこちらです。はい、びっくり缶です。これはですね、昔からあるやつなんで、おそらく皆さん知ってるんじゃないかなと思います。今日はね、これをじっくり紹介したいと思います。はい、こちらですね。ファニーって書いてます。おかしいマジック缶。この絵はちょっとすごいですね。海外製なのかな、ちょっとわからないですけど、一応日本語ではびっくり缶っていうことになってますね。24個入り、対象年齢6歳以上。注意が、絶対に口の中に入れないでください。牡蠣に近づけないでください。破損した商品で遊ばないでくださいですね。じゃあ開けたいと思います。はい、今日の子供六法です。目に見えない心の傷も償ってもらうことができる。あなたの損害額は〇〇円と認めます。損害額の認定、誰かが損害を受けたと考えられる場合で、その損害の大きさが金額でどのくらいなのかを証拠を提出して証明することが難しいときは、裁判所は事件に直接関係する本人たちが声に出して主張したすべての内容と証拠を調べた結果から損害の金額を認めることができます。はい、こんな感じです。はい、クッキーって書いてますね。びっくり缶っていうことなんで、これを開けたらね、びっくりしますよ。緑と赤と黄色ですね。4色あります。絵柄が2種類ですかね。クッキーの絵とキャンディーの絵が描いてますね。この中にね、何が入ってるかっていうと、今さっき見たこれですね。得体の知れない生物が出てくるっていう感じですね。じゃあちょっと久しぶりなんですけど、開けてみたいと思います。ちょっとなんか見えてますもんね。ちょっとなんか見えてます。びっくりしないようにね、いきます。こんなのが出てきました。ピエロの顔みたいなのがね、出てきました。何の模様かわからないですけど、でこの中にバネが入ってるんですよね。でこのバネが伸びて飛び出してくるっていう感じです。ちょっとこっちも開けてみましょうかね。今度はこんな顔してます。ちょっと笑ってますね。じゃあ紫いきます。めっちゃ笑ってますね、この人は。で最後黄色ですね。硬いんですよね。お、出た出た、笑っております。こんな感じでね、4種類出てきました。赤だけ、この緑はないんですけど、赤の方はね、ここになんかよだれがついてます。はい、そんな感じで今日はね、これだけでございます。まあこれだけで終わると面白くないんで、これを知らない子供、知らない世代の子供にね、ちょっと開けてもらった VTR があるんで、そちらをねご覧ください。こうやって普通にこうやってこうするんですかね。そうそうそう、開けてみて。あ、こう、こう、そうそうそう。どうです、どうですか。びっくりしました。あ、びっくりした。面白いと思った。いいおもちゃ。ねえ、55円です、ね、はい、おー、55円。はい、いかがでしたでしょうか。あんまりびっくりしてなかったですけどね。あの駄菓子屋の玩具っていろいろあって、これはもうドッキリ系のやつですよね。
誰かを脅かして楽しむやつですよね。ちょっとね、一個注意するところはやっぱり心臓の悪い人とかね、そういう人にはやらないようにねしてください。で、値段なんですけど1個55円ですね。55円で販売いたします。そんな感じで今日はこれで終わりたいと思います。どうも最後までご視聴ありがとうございました。はい、お疲れ様です。こんにちは。はい、これ仕入れたところは奥村さんですけど、奥村さん行った時の感想とか何かありますか？奥村さんが出してる新聞が貼ってありまして、奥村新聞かなんかがあったってこと？はい、なんで、おもちゃとか駄菓子とかを紹介してたんですけど、身内のお祝いで出産祝いとかを探してたので、その新聞に載っているブロックを見つけて、あ、これブロック見せる、これを探そうと思って。ブロック見せちゃう。はい、これですね、ビオブロ。はい、ビオブロっていうブロックなんですけど、木材とプラスチックね、プラスチックが一緒になった素材なんですけど、こういうね、網目みたいなブロックなんですよね、うん、製造工程で塗料とかも混ぜ込むので、子供が舐めても安心、ね、安心なのと、あと洗えるんですよね。そうね、はあ、洗える積み木みたいなイメージですかね、はあ、なので、あ、これいいなと思ってシャボン液に浸してから、シャボン玉を拭く、この網目からこうシャボン玉を出すみたいな、そういう使い方もしてました。で、水につけても大丈夫なので、お風呂で遊んだりしてる人もいるみたいです。これいいよね、ほんと、いいものが見つけられました。はい、じゃあ僕からは子供たちからいただいた絵をね紹介したいと思います。こちらです。かわいい。なんとね、駄菓子の絵までね描いてくれてるんですよね。すごい、ここにね、トカゲのおっさん絵って描いてくれてます。お客さんがなんかいとこを連れてきてくれて、その子が描いたんよっつって持ってきてくれたんですよ。うまいよね、なんか絵の具使ってうまく描いてる、ね、上手で、これは昨日もらったやつですね。めちゃめちゃ上手なねずこさんでございます。時々来てくれる中学生の、ね、中学生の子ですね、描いてくれました、はい、ここにね、ももって描いてます、うん、ありがとうございます。みんな上手ですね、はい、この絵はお店の方に貼らせていただきますので、他のお客さんもね見れると思います、うん、ぜひね見てください。はい、じゃあ今日はこんな感じで終わろうと思います。どうも最後までご視聴ありがとうございました。さよなら。